んにちは。やっと設営が終わりました。ループの数の多いタープなんですけど、ラソっていうメーカーの、DD タープよりものすごい安いんで、買ってみたんですけど、なんかね、よりきさんっていう動画、よりきさんっていう方の動画でちょっと出てきたんで、そのよりきさんっていう方のお友達の方がこう、DD タープで、パパッと、この A フレームっていうんですけど、これ貼ったんで、あ、これええなと思って、今日やってみたんですけど、もうやっぱ、僕の折り紙とかが苦手なんでね、結構時間かかって、もう汗だくですわ。冬なのに。今回は、この自作した、この風貌を自作してみたんですよね。ただの長い布に、折り返しつけて、ハトメつけてっていうだけの話なんですけど、これもちょっと、めんどくさいんですけどね、僕大体夕方キャンパーなんで、大体こんなやってる時間が、ないんで、また今度から簡素化を考えていこうかと思うんですけど、今日は連休でたまたまもう連休丸ごと自分の時間にできることになりまして、朝からやってきました。これも結構時間かかったんですけどね。ゆっくりやっていきたいと思います。現在10時、ちらほらと雪が降ってきました。やっぱ山の天気っていうのは不安定ですよね。しょうがないんですけど、雪なら許す。中は見えますかね。こんな感じになってます。この A フレームちょっとだけやっぱ狭いですね。斜めになって、僕身長は175センチあるんですけど、ちょっと斜めになったら寝れますけど、問題はないですね。疲れました。10時半ぐらいですかね。まだまだ先は長いです。一服してから薪拾いでもしようかなと思います。広葉樹の薪を、今回は3束ほど買ってきたんですけど、やっぱそれだけやと心もとないので、節約の意味も込めて一服してから薪拾いしたいと思います。こういうスナック、スモーキーバーベキュートルティーヤチップス、なんか山屋に売ってたんで買っちゃいます。これを当てにビールをやりたいと思います。
あ、美味しいな。なんかスコーンのバーベキュー味のよりスモーキーにした感じですかね。いや、乾杯。このために生きてる。ちょっと寝てました。今、1時です。ぼちぼち巻き拾いもしようかと思います。これはちょっと割れへんやろな。あ、諦めた。拾いも終わったんで一服しようと思います。一服ばっかりですね。最近はコーヒーはこんなにしてます。バックパックとかでやっぱりコーヒーミルとか持っていくとやっぱりかさばったりとか重くなるっていうのがあって、まあ妥協してこれにしました。これね
ローソン100で売ってるんですけど、コクのあるブレンドっていうのが、これが5個入って108円なんですけど、こう一個一個包装されてるんで、あの香りが逃げないで、保存も効くし、でダイソーで買ったやつは、まあ、5個入ってたんですけど、こう一個一個包装されてなくって、こう元の大きい袋をこう開けたら、もうなんちゅうんですかね、パチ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 ってする、ジップロックみたいなやつね、あれもないんで、ローソン100のこういうのの方がおすすめです。3時半ぐらいですかね。そろそろ火でも起こそうかと思うんですけど、ちょっと早いですかね。で、これ、わかりますかね。こういうやつね。だいぶ前にどっかやってたみたいで、この前一回使おうか思ったら見つからなくて、もうこれも全然使ってなかったんですけど、見つかったんで今日おっしゃ使おうかと思ってたんですけど、なんか薪がやっぱり湿りすぎてて、着火剤にします。
着火剤なんで、まあまあ雑に置いても大丈夫ですかね。よいしょ。雑すぎるかな。一通り調理も終わって焚き火を本格的に始めました。あったかい。